もう伊佐子はいない。私のそばにはお父様以外誰一人。マリス、リョウ君、もう少し。うっす。上見ちゃダメよ。うっす。どうしたのマリス。エリナこそ何をもたもたしているの。お屋敷から逃げ出すのよ。エリナ様。イサコ。ここまで来れば追っ手の心配はないわね。アリス、どうしてこんな。ひしょこちゃんが死にそうな顔で歩いていたから話しかけたら。アリス、お嬢、実はあれこれカクカクチカチカでエリナ様がいる。それで分かったの。アザミおじ様が昔と同じことをエリナにしようとしてるって。アザミおじ様がなさったことについてはお父様やお母様から聞いています。私も父が話してくれました。手紙あれだけ出したのに一通も返事をくれなかった。それは分かってるわ。だから今度はアザミおじ様の好きになんかさせません。家出よ。こういう時世間の少年少女は家出をするの。家出？でもお父様に逆らうなんて。情けないこと言わないの。意地を見せつけてやるのよエリナ。何リョウ君、家出するのはいいっすけど、どこに行くんすか。泊まる場所いると思うっすけど。アラト家のお屋敷でいいんじゃない。うちには亡きの人間もしょっちゅう出入りするから、かくまうなんて不可能だ。アリスお嬢や俺の部屋も亡きの屋敷内だし。誰か帰る人いないの。エリナ様のことを捨て猫みたいに言うな。捨て猫。そうだ、ホテルに部屋を取って。世間知らずのエリナにホテル暮らしなんて無理よ絶対。ならば私が付き添う。エリナ嬢と一緒にアラトヒサコもいなくなったら真っ先に疑われて足がつくと思うけど。どうですか。どうにかならないのか。影武者とか。